セクション1、コースデザイン。どういう講座やレッスンコースを作りたいかしっかり決めましょう。入門コース、楽器や発声の構えや姿勢などから始める初心者向けのコース。楽曲解説コース、誰もが知っている名曲のコンプリートマスター講座など。アラカルトコース、その楽器ならではの特殊な弾き方や発声法などを解説するコース。ではそれぞれ見ていきましょう。入門コース、楽器や発声などの基礎知識などを分かりやすく解説するコースで、作成しやすく最も売れ筋になる講座です。講座を購入した生徒さんにどういう風になってもらいたいか、講師のイメージをしっかり伝える講座にしたいものですね。そのための教本を選ぶか自分で作成しましょう。楽曲解説コース、名曲コンプリートマスター講座のような一つの楽曲に特化した解説講座です。ある程度楽器や発声をマスターした生徒さん向けの講座です。アラカルトコース、その楽器ならではの弾き方や特殊奏法などを解説する講座です。少しマニアックな受講者さん向けの講座ですが、意外とこういう講座を望んでいる人も多いものです。